薄い霧に包まれた雄大な江戸城が、日本の山々を背景にそびえ立っています。全員の上に漂う言い表せない恐怖は、彼らの抑制された動きと伏せた視線から明らかでした。誰もが差し迫った悲劇の予感を感じた。さようなら、未来の世代の運命は私たちが決めるのです。退却は許されない。我らの剣こそが唯一の答えだ。

そして江戸の町ががに満たたされる日が来た和合の旗がはためき人々の心は待ち望まれた平和とともに一つになった他国の君主が江戸の偉大さを認め同盟国となったさて将来がどうなるか見てみましょう <laughs>